こちらでは、女性モデル、エリーの恋愛を描いた短編小説を朗読します。お楽しみいただけたら幸いです。それでは、朗読を始めます。タイトル、レンズの向こう、土の向こう。もう、スマホの画面、見たくないな。無機質な電子音は、静かなリビングに虚しく響く。スマホの画面には、完璧な笑顔でポーズを決める、後藤エリーの写真が写っていた。モデルとしてデビューして3年。無数のシャッター音、SNS に溢れる、称賛と時折の心ない言葉。次々と舞い込む仕事の依頼。所属事務所とも相談し、地元の名古屋を離れて東京で生活を始めた。頭では、これが成功であり、感謝すべきことだと理解している。けれど、心と体が悲鳴を上げそうになると、画面の中の理想の自分は、まるで別人のように遠く感じられた。指がスクロールするたび、現実と画面の中に存在する見えない壁がエリを息苦しくさせた。ある週末の土曜日の朝、エリは衝動的にベッドから飛び起きた。窓の外は抜けるような青空。心の奥でずっと気になっていた場所があった。都心から少し離れた小さな公園で毎週土曜だけ開かれるファーマーズマーケットだ。SNS で見つけた素朴な写真。そこには自分が失いかけている何かがあるような気がした。電車を乗り継ぎ、駅に降りると都会の喧騒とは違う穏やかな空気が流れていた。公園に足を踏み入れると、そこは色と香りの楽園。太陽の光を浴びて輝くトマトやナス、土の香りが染みついた葉物野菜、焼きたてパンの茹で、出店者の活気ある声と、訪れる人々の笑顔が、少しずつエリの心と表情を穏やかに溶かしていく。ここの雰囲気、気持ちいいな。ふと、素朴ながらセンスよく野菜が並ぶ小さなブースに目が留まった。木箱に無造作に、でも愛情を込めて置かれたカラフルな野菜たち。泥付きのごぼう、小ぶりで可愛いカブ。その中でも鮮やかな緑のルッコラに手を伸ばした瞬間。いらっしゃいませ。よかったら味見していきませんか？穏やかな声が鼓膜を揺らす。顔を上げると麦わら帽子を深くかぶった青年が健康的な笑顔で見つめていた。エリと同じくらいの年頃だろうか。腕は土仕事で鍛えられたたくましさを感じさせる。このルッコラ、今朝取れたばかりで味が濃いんですよ。オリーブオイルと塩だけで食べてみてください。そう言って手際よく数枚ちぎり、紙皿に乗せ差し出す。促されて口に入れると、爽やかな苦味が舌を刺激し、鼻に辛みが抜けた。スーパーのものとは違う、力強い味わいに目を見張る。美味しい。全然違う。素直に感想を伝えると、青年は嬉しそうに目を細めた。でしょ？僕は千葉で小さな農園をやっていて、毎週ここに野菜を出しています。高橋亮と言います。後藤エリです。モデルの仕事をしています。職業を告げると、亮は一瞬驚いた表情をしたが、すぐに自然な笑顔に戻った。モデルさんがこんな土臭い場所までわざわざ。彼の言葉には皮肉も驚きもなく、ただ事実を受け止めた自然な響きがあった。それが妙に心地よかった。普段は職業を明かすと、好奇の目や壁を感じることが多いからだ。その日、エリはルッコラに加え、朝採れキュウリとみずみずしいトマト、小さなかぼちゃを買った。買い揃えた野菜はずっしりと重いはずなのに、エリの心は不思議と軽くなった。久しぶりに自分のためにキッチンに立ち、亮に教わった通りシンプルに調理する。余計な味付けはせず、素材の味を生かした料理は、今までのどんなごちそうよりも滋味深く感じられた。翌週も、その次の週も、気づけばファーマーズマーケットへ足が向いていた。まるで吸い寄せられるように。また来てくれたんですね。亮は太陽のような笑顔で迎え。来ちゃダメだった。と少し意地悪に言うと、彼は慌てて否定した。いやいや、嬉しいですよ。今日のおすすめは新玉ねぎ。薄くスライスして水にさらし、鰹節とポン酢で、最高です。野菜の話をする彼の声は弾み、育て方の苦労や喜びを語るその目はキラキラ輝いていた。聞くだけで都会の喧騒やプレッシャーが遠くなる気がした。ねえ、
りょうくんは毎日野菜に触れて飽きたりしないの？素朴な疑問に。飽きるなんてとんでもない。野菜は生きていて毎日違う。葉の色も土の湿りも全く違う。新しい発見の連続ですよ。彼の話は眩しく、羨ましくもあった。りょうの話を聞きながら、心が洗われるような気持ちで、エリは野菜の試食をする。エリさん、本当に美味しそうに食べるから嬉しい。照れたように言われ、胸の奥が温かくなるのを感じた。よかったら、今度畑に来ませんか？人手が足りなくて。採れたての野菜で何か作って、一緒に食べませんか？畑に、私が、モデルの華やかなイメージとかけ離れた畑仕事の誘いに驚いたが、野菜好きに悪い人はいませんから。彼の笑顔に、仕事や外見の肩書きとは違う。ただ一人の女性、ことをエリとして見られている気がした。温かく切ない感情が胸を満たす。じゃあ行ってもいいかな。あと、携帯で撮影して SNS に使ってもいい？もちろん、いつでも連絡して。約束の日、緊張しながら彼の軽トラックに乗り込む。窓の外には緑と青空。深呼吸すれば土と爽やかな空気が胸いっぱいに広がった。畑で収穫を教わり、最初は戸惑ったがすぐに夢中になった。泥まみれや汗も気にならない。作業の様子を何枚も撮影し、SNS の反応を想像して、エリは作業を続けた。エリさん、本当に美味しそうに食べてくれるから、すごく嬉しい。休憩でトマトを一緒に頬張る彼が、照れくさそうに言う。エリも視線をそらし、顔が熱くなる。ここの野菜、本当に美味しいんだもん。しどろもどろに答えた。鳥のさえずりと葉の音だけが静かに流れる。なんだか、携帯で撮るの、馬鹿らしくなってきちゃったな。目の前には飾らない輝きの野菜と、無垢な笑顔の彼。ファインダー越しでなく、ありのままの世界に心が満たされていく。エリは、そっとスマホの電源を切り、ポケットにしまった。穏やかな日差しが降り注ぐ午前のひととき、エリは今、華やかな舞台でもなく、レンズの前でもない。土の匂いのする畑で、彼と笑っている。その笑顔が、固く閉ざされた心をゆっくりと解きほぐし、優しく温めていく。まだ名前もないけれど、まだとても小さいけれど、確かに芽生えた新しい感情の始まりだった。今回はですね、短編小説「レンズの向こう、土の向こう」を、一緒に読んでいきたいと思います。はい。主人公は後藤恵里さん、22歳の、人気のモデルさんなんですね。で、華やかな世界のまさに中心にいるはずなのに、もう画面にいたくないなってつぶやくんですよ。この一言すごく重いですよね。重いですね。なんか現代的というか、成功が必ずしもその内面の幸せとは限らないっていう、特に SNS とかで見られる自分と本当の自分とのギャップですかね。なるほど。これは結構多くの人が感じている息苦しさかもしれないですね。確かに。で、このエリさんがどう動いていくのかですよね。そうなんです。そこがこの物語のポイントかなと。それで彼女、衝動的にファーマーズマーケットに行く決意をするんです。SNS で見つけたちょっと都心から離れた場所へ。衝動的に。行ってみたらもう色と香りがあふれてて、描写が目に浮かぶようですね。そうなんです。トマトとかナスとか葉物野菜とか、太陽をいっぱい浴びた感じが伝わってくる。まさに五感を刺激する場所。都会の喧騒とは全然違う穏やかな空気感というか、このマーケットっていうのが彼女が失いかけてた本物とか実感みたいなものを象徴してる空間なんじゃないですかね。なるほど、本物感。デジタルな世界からもっとフィジカルな生命力のある世界へのシフトが始まる。そこで出会うのが農家の青年高橋亮さん。亮さん。彼が勧める採れたてのルッコラを味見したらもう衝撃を受けるわけです。全然違うって。あのシーンですね。スーパーのものとは違うと。で、単なる味以上のものがありそうですよね。おっしゃる通りだと思います。それはもう効率とか大量生産の社会の味と
一つ一つ手間暇かけて自然と向き合って育てるっていう、そういう暮らしの価値観みたいなものがギュッと詰まった味。なるほどね。それとりょうさんが彼女がモデルだって聞いても特に驚いたりしない、その自然な反応もエリさんにとっては新鮮だったんでしょうね。確かにモデルの後藤エリとしてじゃなく、一人の人間として見てくれる感じ。そうそう、フラットな関係というか。でそれがきっかけでエリさん毎週マーケットに通うようになるんですね。そこでりょうさんが野菜について熱く語るのを聞いてどんどん惹かれていく。野菜は生きてるとか、毎日違う発見があるとか。そうなんです。その言葉になんかエリさんが忘れかけてた大切なものが詰まってるように感じたんじゃないかなって。りょうさんの価値観ですよね。自然との対話の中に喜びを見つけるっていう、そういう姿勢がその画面の中の理想の自分を演じるのに疲れちゃったエリさんの心にすごく響いたでしょうね。本物に触れたいっていう欲求が満たされていく感じ。それでついにりょうさんの畑を訪ねることになるんですよね。最初はちょっと戸惑ったりもするんだけど、泥まみれになって収穫を手伝ってるうちにもう夢中になっちゃう。ただこの時点ではまだこれ SNS にアップしようかなとか考えてるのがまたリアルで。そうですね。まだそっちの意識もある。でもその後りょうさんと一緒に取れたてのトマトをかじった瞬間に、ふと携帯で撮るのバカらしくなってきちゃったなって感じて、スマホの電源を切るんですよ。ここですよね。このシーンすごくグッときました。このスマホの電源を切るっていう行動が彼女の中ですごく大きな変化な気がするんですけど。まさにそのバカらしいっていう感情は目の前にある現実、この五感で味わってる体験をわざわざ他人の評価のために切り取って見せることへの強い違和感じゃないですかね。なるほど、違和感。これは単なる SNS 疲れとかじゃなくて、もっと深い承認欲求そのものからの解放。解放ですか。自分の体験の主導権を完全に自分に取り戻した瞬間、デジタルなフィルターを通さずに今ここにある現実をありのまま受け止めたいっていう強い気持ちの表れだと思います。なるほどな、深いですね。で物語の最後はもうカメラのレンズの前じゃなくて、土の匂いがする畑でりょうさんと本当に心からの笑顔で笑い合ってる。すごくいいラストシーンですよね。なんか固く閉じてた心が解き放たれていくような温かい感じがしますよね。この物語って結局情報とかイメージが先行しがちな今の時代に、じゃあ私たちが本当に豊かさとか幸せを感じるのってどんな時なんだろうって問いかけてる気がするんです。それはもしかしたら土に触れる実感とか、素材そのものの味とか、飾らない人とのつながりとか、そういうすごく根源的な体験の中にあるのかもしれないよって。便利さの中でつい見失いがちな感覚ですよね。そうなんです。人間本来の感覚を取り戻すことの価値みたいなものを示唆しているように思いますね。いやデジタルなつながりも大事だけど、こういう手触り感のある現実とのバランス、本当に考えさせられますね。さてちょっと皆さんも考えてみませんか。あなたにとって心がふっと軽くなるような、そういう土の匂いのする場所、あるいは瞬間ってどんな時でしょうね。最後まで聞いていただきありがとうございます。エリのプロフィールはこちらです。22歳、オーガニック料理にハマっているモデルです。彼女のショートアニメ動画とイラストギャラリーを YouTube で配信しています。またイラストデータをグッズサイトすずりで配信しています。ぜひ概要欄のリンクからお越しください。こちらでも楽しんでいただけたら嬉しいです。最後にこの動画にもいいねやフォローをして応援してもらえたらすごく嬉しいです。よろしくお願いします。